お家で見よう。レッツダイハチューブ with スープス。さあ始まりましたよ。レッツダイハチューブ。今回のラインナップはこちら。バスケお悩み相談、車購入の新様式、スープス那須社長車を買う、働く AI 様、テアライグナイト。それでは早速行ってみよう。レッツダイハチューブ。バスケお悩み相談。はい、それではじゃあバスケお悩み相談拡大版ということで、大輔さん、はい、よろしくお願いします。版といきましょう。版といきましょう。はい、はい、じゃあ早速なんですけど、質問3ついただいてます。はい、まず1つ目、小学校6年生のゆうくんという方からです。はい、リバウンドがうまく取れません。はい、ジャンプ力が、リバウンドを取るためのジャンプ力がアップする方法や、リバウンドするときのポジション取りで気をつけてることを教えてくださいということで、はい、これ大輔さんもうベストな質問来てますね。さすがですね、ゆうくん。そうですね。はい、じゃあこれも早速実技やっていきましょう。はい、まずディフェンスリバウンドの取り方のコツという部分で、まずディフェンスリバウンドで一番大切なのはボールを取りに行くというよりもまず自分のマークマンもしくは近くにいる相手の選手の、を抑え込むという、場所取りの部分が非常に大事になってきます。では一度やってみましょう。僕がディフェンスです。井山選手がオフェンスです。誰かシュートを打ってリバウンドに入るポジション、まず相手の下に潜り込む感じで、まずここ相手をしっかり抑え込む。その後にボールが来れば飛びつくし、ボールが来なければ味方の選手がボール取ってくれるのを見て、その後次のプレーにつなげていくという感じになります。はい、続いてはあのオフェンスリバウンドなんですけど、オフェンスリバウンドはとにかくボールに飛びつくというイメージで、ただ一つポイントとしては、1回で取りに行くんじゃなくて、ボールをチップアウト何回か弾いて自分のマイボールにするという意識がすごい大事だと思います。では1回やってみましょう。リバウンド取ったら、ディフェンスリバウンドもそうですけどしっかり肘を張る、相手に叩かれてもボールが奪われないように一番力の入る、ポジションだと思うんで、しっかり肘を張る、そして体の中心にボールを持ってくる、これがオフェンスリバウンド、ディフェンスリバウンドも共通する部分ですけどとても大事なので意識してやってください。それでは行ってみます。まず、質問の内容が、1対1の時に、ボールをすぐに保持してしまうということでした。まずこれ本当僕の考えですが、ボールを保持してしまうということは、まずドリブルがちょっと苦手だな、あまり自信がないなというのが、一番の理由だと思います。で、そういうわけなので、まずはしっかりと、ドリブルを自信を持ってつくことができるというのが、非常に大事かなと思います。実際、ポイントガードと言われるポジションだったら、ドリブルをつく、ボールのハンドリングっていう名前があるんですけど、そのハンドリング力っていう、スキルはすごい必要なものだと思うので、ぜひこれもやってみてください。どうやったら、抜けますか、ディフェンスを簡単に抜くことができますかという質問があったと思うんですけれど、かわす内容、かわす方法っていうのは実際無限にあると思います。ただ実際その無限にあると言ってもその一つ一つを噛み砕くと、例えばこのクロスオーバーであったりだとかレッグスルー、あとはビハインザバックと言われるこういうものをただ組み合わせているだけだと思いますので、やっぱりこういうクロスオーバーとかレッグスルーもしくはビハインドという基礎の基本が、すごい大事になってくると思います。なので今日僕がやるのは、インサイドアウトからのクロスオーバーだけなんですけど、まず最初は止まった状態でインサイドアウトクロスオーバー、これを10回ぐらいやってください。でこれができるようになったら次は一歩出してやってみます。一歩出して一歩出して一歩出して、で次できるようになったらちょっとこれにスピードをつけて
下がって、まあ、今やったのはただ単のインサイドアウト、クロスオーバーなんですけど、こういうふうにちょっとずつ段階的にやることで、確実に自分の力になっていくと思います。まあ、本当にこれは一つの例に過ぎないので、もう本当に、練習するしかないと思うんですけど、まあ、これを参考にまずはしっかり基礎と基本が大事だと思うので、そこを意識してやってほしいと思います。はい、ありがとうございました。じゃあ次、最後の質問です。これは、小学3年生の、しんくんという方からのご質問なんですけれど、これちょっと難しいです。難しいね。早く走れるコツを、そうだね、教えてほしいということで。これ健太郎がね、そうだね、いればちょっと良かったかもしれないです。まっすぐしか走れないから。確かにね、はい、あいつに聞きたかったんですけど、ちょっとこれ難しいっすよね。どうすか。そう、難しいね。難しいっすよね。でもただ僕これちょっと田舎者の考えかもしれないですけど、とにかく走ることが大事なんですよ。ああ、なるほどね。早く走るには小さい時にどれだけ走ったか、っていうことが大事っす。そうですよね。よし、分かった。じゃあ、太郎、何ですか。走りに行くぞ。もう俺小さくないです、そんな。え？もう24歳。関係ない。行くぞ。何ですか。行くぞ。何ですか。大丈夫だ。手洗いグナイト。スープスの選手と一緒に手を洗おう。お願いします。毎日の感染予防は忘れないでね。Rocky will be tricky. いやー、このダイハツさんから借りてる車いいよな。まあ今自分の車もそろそろ車検だし、軽がいいんだけど、ダイハツで車買っちゃおうかな。もしもし。あ、もしもし、お疲れ様です。今お時間大丈夫ですか。タットの実車が、店舗に到着したんですけれど。お、ついに。はい、ついに到着しました。あ、今日お時間ありますか。大丈夫ですか。あ、それはもうぜひぜひ行かせていただきます。あ、わかりました。じゃあお待ちしております。はい、お願いします。失礼します。失礼します。皆さん、いらっしゃいませ。ありがとうございます。どうもどうも。お待ちしておりました。ありがとうございました。ちょうどこちらが、もう早速なんですけれども、はいはい、実車になります。めちゃくちゃかっこいいやん、これ。そうなんですよね。もうカタログの写真なんかで見ると全然大きいんですよ。そうです、大きいです。大きいです。そうなんです。 K じゃないみたいだもんね。はい、このなんかこう角張っとるのがいいよね。そうなんですよ。キャンプなんかに、そうそうそう、皆さんキャンプ好きなんじゃないですか。そうなんですよ。キャンプとか大好き。そうですよね、もうキャンプにこれで行ったらもうモテモテやないですか。もうモテモテ。あの家族ばっかりです。いや、そうです。すっごいいいな、これ。本当持ってて、ね、全然いいわ。そうなんです。一応中も見ていただきたいんですけれど。これすげえ。中も広いですよね。ちょっと乗っていいですか。あ、ぜひぜひお願いします。
めちゃくちゃいい。いいですかやっぱ。これ楽しみやな。これ本当にやばいな。そうですね。で一番やっぱ見ていただきたいのはちょっとあの上開けていただきたいんですけど。そうですよ。タフトといえばこガチ。あーすっげーなこれ。すっごい開放感ありますよね。そうなんです。やっぱ広いですし上も開放感ありますし、やっぱ夏さんあの家族でキャンプ行って、はいはいはい、こう夜。はいはいはい、お前ら見ろって言ってこう星がキャーってなってさロマンチストなんで、そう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 、いいやろこれそうです、こういう感じだぞっていうもうめちゃくちゃいいよね。なんかこうね、なさん、すいません、ちょっともう隣僕助手席行っていいですか。どうぞ。あ、すいません、失礼します。もう俺の車ですからねこれね。すいません。あ、どうぞどうぞ。失礼します。はいはいはい。どうですか中は。もうめちゃくちゃいい座り心地、めちゃくちゃ。あ、もう深くこれバスケ選手がこうやって来てもでも広いもんね、やっぱりね。もう全然広いです。全然平気だもんね、あれもね、はい、すげえ。見ていただきたいのはここです。クルーズがついとる。そうです。クルーズコントロールや。一応グレードによっては異なるんですけれども、はいはい、一応クルーズついてます。やばいって。これがついてればもう軽にね、はい、安全機能これ運転バッチリです。で、あとはここですね、はいはい、注目はすごい、これはすごい。ギッて、ギッてのはもうあらへんね。もうないです、もうそんなんないです。これピッてするわけないです。めちゃくちゃすごいよね。でもほんと目の前にこうやってちゃんと USB ポートもあったりして、あります、ね、ここでスマホ置いて、はい、ね、もうめちゃくちゃ便利ですよ。あとはまあキャンプなんか行くときちょっと寒いんじゃないですか。ありますよ、行くとき冬なんか。あったかい、あったかいのもちゃんとついてます。ミノ寒いんや、ミノが。ミノ寒い、ミノし寒いで。これはいいな、これ楽しみやな、これめちゃくちゃ。ちょっとトランクの方見ていただきたいんですけども、これも広くて使いやすそうやね。そうなんです。で、はい、これだけでもまあいろいろ入りますし、うんうん、これを倒していただくと。なるほど。さらになるほど。荷物詰めますので。すげえ、めちゃくちゃもうキャンプ用品完璧に乗るね。これで、はい、詰めますね。すごい。でこちらにも一応収納スペースあります。これって軽なんかでも最近つくの。これそうなんですもん。下にここにも入れられるんで、すごい便利もねこれ、はい。で一番ちょっと個人的にいいのは、なんかこう雨の日なんかこう、はいはいはい、なんですかね、濡れちゃったり濡れちゃうじゃないですか、はいはいはい、その時にもこれ本当拭きやすいんで。そうや、素材的に、はい、確かにこれはもう本当に那須さんが好きなキャンプに行くには最適な位置でいいんじゃないかなと思います。本当やね、はい。那須さんご来店ありがとうございました。いかがでしたか、タフトの方。これでも横っ面もめちゃくちゃかっこよくない。そうです、もう本当かっこいいし、ね、本当横っ面もすっごいよ、ね、かっこいいですから。たまらんっす、本当に想像以上だった。ありがとうございます。はい、楽しみやな。これ納車はいつぐらいになりますか。じゃあこれ乗って帰ってもいいですけど、別に。これはダメ、これダメ、店舗のダメですか。ちょっとギガイツも頑張りますので、はい、もうちょっとだけお時間いただいて。じらす早く乗りたいです。ちょっとお待ちください。はい、分かりました。ちなみにこれ、うん、購入していただいて、はい、あの試合会場の中で、うん、セレモニーやってます。恥ずかしいやろ、さすがにそれは。していただきたいんじゃないですか。いやいやいや、やりたい。恥ずかしい、恥ずかしい、恥ずかしい。それはさすがに恥ずかしい。恥ずかしいです。いかがでしたでしょうか。ご覧の通り、那須さんはウェルカムストアを活用し、店舗に来店せずお車をご購入することができました。岐阜ダイハツでは店舗でもウェブでもお客様のニーズに合ったお車がお選びいただけます。ぜひウェルカムストアをご活用ください。エイタロウくん聞いたよ、すっごいね、重ねびっくりしたよ。おはようございます。どうしたんですか、テンション高いですね。エイタロウくん映画撮ったらしいやん、すっごいよ。それって岐阜ダイハツの舞台になってるブルーヘブンを君にのことですか。そうそう、監督したんでしょ。僕監督なんかできるわけないじゃないですか。しかも主役の。いやいや、僕は出てませんよ。ブルーヘブン役で。ブルーヘブンはバラの名前ですって。重ね勘違いしてたの。もうどうやったらそんな勘違いできるんですか。それかなり壮大な勘違いですね。うわー、どうしよう、いろんな人に言っちゃったよ。これはちゃんと間違えましたって謝りましょうね。あー、なんとか
ごまかせないかな。そうだ、ブルーヘブンってバラなんでしょ。そうですよ、ブルーヘブンは青いバラのことです。それを栄太郎くんがこんな感じで。いや、これバラですらない。しかも違和感がすごいですよ。栄太郎くん恥ずかしがり屋だから、いつも後ろ向いててみんなが気がつかなかったんだよってことにして、せめて映画には出てたことにしよう。まあ確かに僕が後ろ向いてたら、被り物をした僕なのか本物のバラなのかなんてね。本当だ、全然わかんないよ。いやいや、わかりますよ。そうかな、ごまかせんかな。重ねはごまかせると思うけどな。ダメですダメです、もうこれはしっかり謝りましょう。僕も一緒に謝ってあげますから。さあ一緒に。申し訳ありませんでした。栄太郎くんは監督ではありませんでした。監督はヒーローやドラゴン桜などの脚本家としても有名な畑武彦監督です。主役も栄太郎くんじゃありません。そうです、主役は由紀さおりさんです。ブルーヘブン役でもありませんでした。ブルーヘブンは生み出すことが不可能とされていた青いバラのことです。ブルーヘブンを君には、岐阜を舞台にした地方創生ムービーで、かつては不可能という花言葉だった青いバラを品種改良によって生み出した実在のバラ育種家をモデルに、何歳になっても夢を諦めない素晴らしさが描かれています。思い続けた夢を叶えるため、初めて青い空へ旅立つ、生きる感動と喜びに包まれる奇跡の物語です。ボイメンの本田さんと柳ゆりなさんが岐阜ダイハツの社員役です。岐阜ダイハツのお店や工場も舞台になっています。スープスの選手やチアが踊っています。そしてスープスの上りも劇中に出てきます。ぜひぜひ見てください。うわ、一気に宣伝に持ってったね。栄太郎くんすっごいやん。いや、悪そうな顔やめて。いらっしゃいませ。緑重ねさんですね。岐阜ダイハツへようこそ。栄太郎から話聞いてますよ。ありがとうございます。ウェルカムストアが気になって来ちゃいました。はい、岐阜ダイハツのウェブ店舗はこちらになります。ここですね。重ねバーチャルなんで行ってきますね。いらっしゃいませ、緑重ねさんですよね。はい、来ちゃいました。岐阜ダイハツの AI コンシェルジュさんですよね。ここではどんなことができるんですか。はい、ではこちらをご覧ください。ここでは査定、見積もり、来店予約、カタログや価格表の閲覧、限定車の紹介など、車選びに関するいろいろなことができるんですよ。すごい、私も選んじゃおう。たくさんあって迷う。大丈夫です、ウェブ上の店舗なので、いつでもどこでも自分の好きな時にゆっくり選んでいただくことができます。そっか、じゃあじっくり考えますね。ありがとうございました。ウェルカムストアいかがでしたか。私、気に入った車が見つかりました。ありがとうございます。また遊びに来てくださいね。皆様もぜひ岐阜ダイハツウェルカムストアにもお越しください。24時間365日お待ちしております。テアライグナイト、テアライグナイトツイッターキャンペーン、たくさんのご応募ありがとうございました。当選された方にはこちらの商品を僕のサイン入りでプレゼントしたいと思います。今回はたくさんの応募本当にありがとうございました。はい、あっという間におしまいです。この番組は不定期に番組を更新します。毎回楽しいゲストをお呼びして皆さんにお届けします。あ、ぜひともチャンネル登録お願いします。お願いします、お願いします。じゃあ今回はここまで。それでは次回もレッツダイハチューブ。